いつもより波が荒れて防波堤を越えようとしています。あれですか、浮きですよね、黒い浮き、養殖施設がもう地震でガタガタになっちゃった。地震じゃなく津波。津波で。そうなんだ。これもでなくなってきてるわけ。あそこもすっごい小屋が流れてますね。あの左の方の。海にどんどん流されていきます。あたつすしたこれ。あの白いやつですか。白と赤の。まだ余震が少し続いていますが、いつもより海がすごく荒れていて、どんどん船が流されていきます。結構大きい小屋みたいのも流されていますね。養殖の設備が全部今壊れてしまっています。船越湾に来ています。いつもは穏やかな海がものすごい津波によって荒れています。養殖施設や小屋、それに船などがひっくり返った状態です。すごい勢いで津波が襲っています。なんか鎖でつながってたのが切れて流れてるんじゃないかと地元の方はお話ししてます。大きな船が今津波に飲み込まれました。そこそこそこ、どんどん流れていきます。手前の方では逃げてください。危ないですよ、危ないですよ、上がってください。皆さん危ないですよ。今すごい勢いで
下の方に住んでいる住民もどんどんと避難していきます。どんどんと高台の方へ避難していきます。また今揺れてますね。余震が来ています。結構揺れてますね。あ、本当。今赤ちゃんを抱っこした人や、お年寄りの方、次々と高台へと避難していきます。まだあそこにも結構人がいますね。海の近くに一度津波が引いて防波堤が顔を出しました。あそこの奥には、家がいっぱい流れてる状態です。あれどこに建ってた家なんだろう。あの奥ですかね。今一度波が引いて防波堤が顔を出しました。海にはいろんなものが流れています。船や車、それに家などもあります。あっちからまた波来ましたよね。もう飛び越えちゃって。船越湾と山田湾が津波によってつながってしまいました。今津波の戻しが一斉にまたこちらにやってきます。本当ですよね。あそこもかなりあれ車流されてましたからね。トランクのチャックの、あ、全然大丈夫です。また今海が真っ白になっています。津波の影響で海が真っ白になっています。本当に家がまた一つ流されていってますね。高台の方には人々が避難してきています。今船越湾の近くです。まだ海の近くには地元の方がまだ結構いらっしゃいますね。でも見てる場合じゃないですよね。近い。今岩手県太平洋沖、船越湾にいます。津波の影響で大きな被害が出ています。船や車、それに家などもたくさんの数流されています。船越湾なんですが、もう堤防が決壊しています。もう全部上まで来てました。大丈夫でした。お母さんだからここにでもに何が通りのくっかお母さんが上がってきたの。上がってきたんですか。今避難してきたんですね。まだ今勢いはとどまるところを知りません。また第2の津波、第3の津波がやってきています。何ですか。市場どこにあったんです。波が一番ですか。あの赤いあそこに堤防があったんですか。本当は堤防がこうやってあって、防波堤があったんですね。もう船もすごい勢いで流されていきます。民家も
出ないや、言葉が出ないですね。煙が出てますね。あそこ火事が起きてるんでしょうか。皆さんもこの辺りの方たちも皆さん避難してますか。大丈夫ですか。あそこにも大きな屋根が一つ流れてます。青い屋根が一つ大きく流れてます。あそこの火事も結構大きいですね。煙が大きく上がっています。あの奥ですか。え、あれ全部倒壊してるってことですか。手前のあそこ全部あれ家屋が倒壊しているようですね。もうだって船なのか家なのか、もうね。あ、炎が上がってるのが見えます。火が上がってますね。あそこでも結構民家が密集してますよね。え、学校なんですか。え、波がですか。え、今地元の方によると 波が小学校まで上がっていたということです。え、子どもたちは大丈夫なんでしょうか。え、今ここから学校って見えます。どれですか。あの白いのが学校、うんうん、だけどほらこっちからこう行くでしょ。その行くところはね、もうどうなったんだか分かんないけど、もうあの周りまで波が上がってやったからね、うん、だから道路はもう全然ダメだと思うんだよね。行けないもんだから、うん、電気は切れてしまったし、ほら火が見えたもん、周りだけほら、わ、火も大きくなってきますしね。向こうに緑の屋根の建物があります。え、向こう小学校になります。小学校の校庭に歩いている人影が見えます。小学校に通う小学生でしょうか。先ほど津波で大きく向こう飲み込まれましたが、人の姿が見えます。先生、あ、ほとんど小学生か、学校に、教えに来ている教師さん、または親御さんでしょうか。人の姿が見えます。先ほど津波で大きく影響を受けた、緑の屋根の建物、あちら小学校になります。人の姿が見えます。あれは校庭でしょうか。歩いている様子が見えます。消火活動に行けないんですかね。向こうに渡れないってことは。あ、これ今すごい引いてるんですね。あ、でこの後また引いた分だけ来る。え、今すごい勢いで波が引いていきます。え、この後津波の第2波が来ると思われます。かなり引いてるから、その分大きい
に少し大きい建物あるじゃないですか、はい、あそこは何だったんですか。あれは漁協です。船越湾漁協同組合です。なのでずっと湾内は全部船がずっといっぱい来てたんですよね、泊まってたんですけど全部、まあ、停泊してるんですけど全部流されちゃったんでしょうね。現在午後6時です。昼間よりもさらに対岸の火事が大きく強く広がってきています。かなり山の上の方まで炎が広がっています。